岡田どこだ？ここだ、ここだ。どうも、月曜グリーン岡田翔太郎でーす。ということでね、今日はですね、僕の最終卒業ロケということで、僕がお世話になったところ、そして僕が行きたいと思ったところにちょっと今日はお世話、潜入させていただこうかなと思っておりますということで、何か見覚えのある場所ですね。それでは行きましょう、レッツゴー。みんなー、久しぶり、久しぶり、おはよう。お邪魔させていただいたのは鶴見タグラグビークラブ。最初の出会いは去年の夏に練習に参加させていただき、その後は全国大会まで番組で密着させていただきました。そしてこの日は卒業する6年生も最後の練習日。鬼がいます。鬼手上げて。鬼にタグを一本でも取られたら鬼です。行こう行こう行こう。危ねえ。いやっ、やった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 。あっちから潰すか、あいつらから潰すぞ。もうフラフラなんだよ。だからこそやっぱ自信を持ってきたというか、そういう面が今日なんか見られてすごい良かったです。子供って成長するの早いなって思って、僕もうおっさんになったんだな。すごい、 ありがとう。すごい、そこまで手書きでありがとうございます。6年生は今日も今年全勝おめでとうございます。中学生になっても頑張ってください。で、それ以外の子たちもみんなタグラグビー全力で楽しんでください。はい、今日はアルトにありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。終わりよーい、1、2、3。ありがとうございました。ありがとうございました。岡田どこだ、鶴見区だということですね。また引き続き鶴見区で、皆さん1年前覚えてますでしょうか。
おむすびの横浜屋さん、あのそろそろ営業開始らしいですので、少しお手伝いしていきましょう。だから行ける、行きましょう、レッツゴーちょっと待って、ちょっと待って、ひどいな、ちょっと待って。桑原さん夫婦が営むおむすびの横浜屋さん、厳選した素材で作られたボリューム満点のおむすびやお弁当が人気です。ここ 70g のってます。はい、大体このぐらい、はい、多少違っても、足んなかったら少し差し上げると。多数これね、テレビ入るとね一発で決まんないじゃんいつもこう70なんです、はい、で少し潰します。潰してで乗っけます。うん、すごいな。そしたらかぶせます。はい、塩は投げ入れる、投げ入れる、あのまんべんなくじゃなくていい、うちの場合は、はい、塩辛いとこ普通じゃないとこ作るんですけど、まず1、はい、2、はい、3、はい、4。おお、じゃあこれかな。あ、71ぐらい、いいですか。はい、で、鮭を少しだけ潰して、潰して1で、ひっくり返す、2で、で、立てて、にして、3で、あ、いいじゃない。4、はい、はい、OK、 よし、できました。あ、でも、倒れるかもしれない。あ、やばいちょっと形悪かったかな。で、こっち抜いてから押さえてこう。はい、そうです。はい、パッと、できればその前の一つで、いや、このこれをこう、これをはい、いや、崩れてきた。うん、で全然違うよね。ここに塩つけたじゃんか、はい、もうなくなったからもう一回。あ、分かる。うん、こう、こうして、こういう感じ。はい、素晴らしいじゃん。はい、あ、ちゃんと立ってる、すごいね、あ、上手くなってる、すごいわ、息子を見てるように。何点で、何点か、何点、まあまあまあ、で、一応気をつけて順番にね、そうそうそう、そうそう、で、でもうちょっと三角にする、うん、はい、はい、お、立ってる、95点。お、点数が出た測定不能からさっきちょっと作らせてもらったんですけど、岡田おにぎりをちょっと、はい、あ、じゃあそれで食べてみてください、はい、ありがとうございます。いつも来られてるんですか。予約して、へー、美味しいので虜になりました。あ、本当ですか、はい、美味しいですよね。美味しいもんだって言って、もう大きい声で、大きい声で言って、はい、美味しいです。もうバッチリ通ってるので、うち家族みんな好きで、で母千葉なんですけど、千葉からこっち来た時に必ず食べたいって言って、そうなんです。すいません、お待たせいたしました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。結構いますね、いらっしゃいますね、はい、嬉しい、私も嬉しい、うん、息子が羽ばたいてるのもう世の中の人に知っててもらえて嬉しいですよろしくお願いします。いや、本当鶴見の母ですよねご褒美でよろしいですか。はい、あ、ありがとうございます。じゃあどうぞ、召し上がれ。横浜屋さんのおむすびですよ。早速いただきます。はい、どうぞ。ほら、この黄身醤油がたまんないですよね。いただきます。うん、これこれ、この黄身醤油がトロットロで、しかもそぼろめっちゃうまいっすね。どうやって作ってるのかっていうのを分かった上で、素材の味がすごいしっかりしてるから身に染みて感じました。今このこう、今日やっぱ食べ過ぎた、食べ過ぎた、入れすぎだよ生たらこ、これもね、焼きたらこもあるんですもんね。うん、あ、やっぱたらこいいですね。端から端までちゃんと具材詰まってるんで、ずっと美味しいんですよね。このお二人の努力の結晶がこの一つになってるんだ。夫婦揃って
頑張ってできたのがこの一品っていうのはね、またいい思い出です。リコシタ、お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あのうちにわざわざ、はい、あの覚えていただいて、はい、大変光栄に思います。今日いろいろお手伝いいただいて、うん、本当に助かりました。まあ、今後のねご活躍、はい、応援してます。なんか近く来たら寄ってくださいよ。そうです、近く来たら本当に寄らせてもらいたいです。あげるから、はい、ちゃんと覚えておいてください。じゃあ本当にごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。おむすびの横浜屋さんでした。さよなら。さよなら、来てね。